みんな知ってる T238 製のブラシレスも入れてみた。よいしょー。よし。あれやね、ちょっと YouTube 離れて入れてみたって言い切っちゃうね。 YouTube 離れてって言ってよくわかんないです。せーの、チャス・フィフスです。ワン・ヘッジだよ。はい、今回は冒頭にもありましたように T238 さんから販売されておりますブラシレスモーターを提供いただきましたので、そちらを入れてみたという動画です。す、はい、皆さん、ブラシレスモーターのブラシレスって何かわかりますか？ブラシがない。はい、通常のモーターであれば、コイルがくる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 回って周りに磁石があるというものなんですけど、そのコイルがくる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 回るところがですね、あのブラシが物理的に接点として触れているものですから、削れてくるんですね。摩耗。はい、摩耗するとどうなるかというと、壊れる。壊れてきますと。はい、壊れるでいいの。まあ、摩耗すると消耗して、あの、やがて使えなくなるというところですね。ブラシレスモーターは全く逆で、磁石がくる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 と回って、周りにコイルがあって、コイルに通電をこう順番に行うことで真ん中の磁石を回すというような仕組みになっております。はい、なので何がいいかというと、はい、コイルを回す方に関しては、惰性で無理やりコイルを回しております。はい。ただ、磁石を回す方に関しては、コイルの電気的なですね、制御を持って回しておりますので、はい、俺これ見えてる見えてないと思う。その回転制御がね、より正確ですし、トップスピードですね、回転のトップスピードを持ってくるまでが非常に早いと。まあ、そんないろんな利点があります。はい。まあ、物理的に壊れにくい、まあ、消耗しないというところと、回転の制御、あとトップスピードまでがこうビシバシいくというところでございます。ジュンジュン。自由やな、今日。前合ってるでしょ？合ってる合ってる合ってる。まあ、そういう感じですね。うん、ウォーヘッドさん、うん、から出ているあのブラシレスモーターが品質が高くて、模型パドックさんや 41PX さんなんかでも出ています。今回はですね、T238、DTU、電子トリガーユニット。まあ、いわゆる電トリですよね、うん。これもね、結構格安で出してるメーカーさんで、はい。で、この度、ベクター専用の、電子トリガーも出したと。へぇー。いうところで、そう。だから今までやったら、ペルーンしかなかったんですか？ペルーンと、あとどっか影のイカとかなかったっけ？何し、1箇所か2箇所しかなかったんですよ。うん、で、それの3箇所目というところで出てきたというところで、まあ、一応今回そのブラシレスモーターというのを、ご提供いただきまして、この動画を撮ること愛になりました。一応 CAT 自体がその電子トリガー浮遊物入れる派ではないので、うんうん、プリコックついてたりするしね。そうそうそう。機械式プリコックだからね。そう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 。機械式がゆえにですね、普通のモーターだと、ピストンの停止位置、モーターがちょっと回りすぎちゃったりとかすると、うん、ピストンの停止位置が一定じゃなくなるっていうのがあって。ありますね。わかりますよ。攻めすぎるとオーバーランしまったり、うん、1回で2杯で2回出ちゃったりとかするんだよね。そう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 。あとは、セミロック。あ、そう、かかって。そう、かかりやすかったりするから、ねうん、ちょっとそういうのがね、あれでと思ってて、こう、安全マージンを取ったプリコックになっちゃうじゃないですか。そうだね。コイルの停止位置によって、トップスピードまでの時間が若干違うんですよ。普通のモーターって。そういったところがね、ちょっとこう不満に感じてたので、ブラシレスに入れてそこがどこまで改善するのかといったところでございます。なるほど。はい。で、一応今回、あくまでも通常のモーターと体感的にどうかっていうのを見たかったので、うん、何をしているかというと、うん、回転数、うん、純正のものとほぼ同じものを選んでおります。はい。28K なので2万8000回転かな。だいたい稲妻モーターが、うんうんうん、がだいたい同じぐらいの回転数なんですよ。へー。はい。なので回転数合わせた状態でどれぐらい良くなるのかっていうのはね。回転数って何？1分間に回る回数。そうそうそう、RPM。オーヘッドさんとかだと 45K とか、高いうのもあったりとかして、まあそれ入れたらもちろんレスポンス良くなるに決まってるじゃないですか。だって物理的に回転速いんだもん。その分いっぱいピョンってなるってことでしょ。そう、うん、今回あくまでもブラシレスにしたことの利点を感じたいので、うん、あえてノーマルと同じ回転、回転数で勝負ってよりブラシレスか田舎で勝負みたいなことね。その通りです。はい。で、一応ちょっとどんなモーターかというのはVTR 別途ご用意しているのでこちらをご覧ください。はい、はい、じゃあ製品はこんな感じです。結構ねしっかりした箱に入ってるんじゃないかなと思います。はい。2セルから4セルのリポバッテリー使ってくださいって書いてあるので、
で RPM も2800と書いてありますね。はい、あの 7.4V も 11.1V も、まあ、電動ガンで使うバッテリーであれば両方対応してるのかなといったところです。で一回ちょっと組み込んでしまったんですけど、モーターはこんな感じです。見えますかね、ここにシリアル番号もしっかり振られていて、まあメーカー名もちゃんと入っていて、まあプラスとマイナスの表記もしっかりあるといったところですね。作りはね、なんかめっちゃしっかりしてる感じですね。見た目も超かっこいいし、組み込み方はね、ここのネジを2本外して、モーターを取るだけです。やってみましょう。キャップを取ったらコードが繋がってるのでコードを抜きます。でコードが抜けたらあとはモーターを引き出してくると。はい、でこんな感じで純正モーター引き出してきました。サイズ感としてはちょっと見えますかね、稲妻モーターでちょっとこう長いんかな、ここのブラシ部分がちょっとせり上がってるのかなっていう感じですね。ここのトップ部分の高さは一緒なんでね、このコネクタ位置がですね少し高くなっているので、まあ、そこの付け心地だけ要注意かなって感じです。とりあえずつけていきましょう。外したところにね、逆手順でつけるだけなんで。はい。これだけでも取り付きましたね。あとは、まあ、CAT なんかに組み込んだ場合は、プリコッキングのね、あのセクターギアの調整をやっていただければなと思います。組み込んだ感想としては、まあ、設定部分ですね。ここの部分が若干ちょっとこう、台座が高くなっているので、まあそこだけ、まあケーブルの取り回し気をつけてやればいいのかなと思います。まあ裏面タイトなやつだったらちょっとつけるのは厳しいかもしれないんですけど、まあ、ベクターみたいな、タイプだったら比較的つきやすいのかなと思いました。はい。あとはつきやすそうなのやろうな。AK とかも結構つけやすいと思います。このタイプだったら。はい。といったところでした。で一応箱もさっき紹介してなかったんですけど、こんな感じですね。しっかり中クッション入ってるので、まあ、輸送時に壊れるとかそういったことはなさそうですね。はい、というわけで組み込んだ CAT がこちらでございます。一応ですね、やっぱりね、まあ、プリコックの位置はある程度、まあ、それでも若干マージンを設けて調整しております。で一応これ弾も入っていないことを確認しているので、マガジンも入っていません。弾も入っていません。はい、では試していただいていいですか。はい。ちょっとさ、久しぶりすぎてエアガンのさ指切りの仕方忘れたんだけど。まあ、わかりやすくやるといきますよ。こんな感じですね。すげえ。すげえ。あ、しんど。ショートストローク入ってないから結構さ。すごいね。普通こんな打ち方したりこんだけ連打してたら、通常のモーターであればこう停止位置がちょっとこうランダムにずれちゃうんですよね、うん、そうすると発射までのサイクルが正確じゃなくなったり、オーバーランしたり、逆に今度ショートしたりするので、変な位置で止まってセミロックが頻発すると、うん、っていうようなことが起こります、うん、はい。あの指切りについていくんじゃね。そうなんですよ。シアーが落ちてから発射までの秒数がめっちゃ一定なんですよ。あ、そうだね。これはね、打たんとわからんかもしれん、このミリ感は。うん、本当に綺麗に思ったタイミングで弾が出るんよ、うん、これは何かっていうと、やっぱりブラシレスモーターなので、回転し始めてからトップスピードまで行く時間が一定であったり、給電を切ったらそこでビタッと止まるんですよ、ブラシレスって。ああね。はい。っていったような特徴があるので、まあこういった動きを、フロート打ってみますか。サイクルは、だから回転数一緒だから一緒なんですよ。そっか。ノーマルと。うん。やのに、セミだと、あんだけキレッキレになって、なんかキレが良くなったように感じる。これショートストローク入れたらそれだけで強いね。
そうなんですよ。今回 T238 のブラシレスモーター、うん、まあいわゆるウォーヘッドさんとかの、ブラシレスモーターと比べて価格は結構お安いんですよ。 T238 さんの、ブラシレスモーターは、だいたい1万5000円切るぐらい。8000円あったらマガジン2つ3つは買えるからね。何の話だ。えその差額で何するかって話です。余ったお金で何しよう。軍拡軍拡ぐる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 軍拡軍拡ぐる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 どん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 軍拡の終わりが。いやでも真面目にまあ、比較お安めの、ブラシレスモーターなんですけども、確かにブラシレスモーターにしてはすごい安いよね。うん、1万円台ってすごく安いと思う、うん、でアリエクスプレスさんの今値段だったんですよ、冬物と喋ったのが、うん、これだからアリエクさんって定期的にセールやってるので、その時買えば本当は安いと思います。セール。別に今回はノーマルと比較するために全く同じ回転数のものを入れたけど、回転数上げても全然大丈夫です。もっとレスポンスが速くなるかもしれないってこと。回転数上げたら、そうですね、物理的に速くなれば、あ、レスポンスも速くなります。さっきの指切り覚えてます？うん、フーズバババババババってやった、うん、バッテリーこれ 7.4V なんですか。あの 11.1 みたいな、なんかこうレスポンスして 7.4 なんよ、ちゃんと。ほーら、もう 7.4 じゃけどうとかもう分からん私には。はい、で一応このブラシレスモーターなんですけど、うん、2セルからモーター自体はですよ、モーター自体は2セルから4セル対応、まあ、エアソフトに4セルって聞かないんで、2セルが 7.4V ね、3セルが 11.1V ね、うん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 、なのでモーター自体は 11V 対応してます。なるほど、はい。まあ、今回ちょっと CAT が、7.4V 推奨なので、11V 入れませんでしたけど、こんだけパワーが出るので、11V になれば、もちろんパワーも格段に上がりますから、もっとキレッキレのものになるんじゃないかなと思います。はい、なんか、結構エアガンってさ、課金せんと変わらんかったりするじゃん。うんうん、それがこう、モーター一つでこんなに変わるってすっごいお手軽だと思う。うん。それもまた、モーターやから気に食わんかったら元に戻しちゃいいだけやし、中ごちゃごちゃいじるとかじゃないでしょ。うん、そうそうそう、本当に後ろを開けるだけやから、うん、エアガンのモデルによってはもっと買えるの簡単やと思う。そっかそっか、うん、で一個このね、ブラシレスモーターちょっとメーカーさんからの注意事項があって、なんだって、T238 のこのブラシレスモーターですね、一般的な電子トリガーで使うとちょっと保証できませんと。タイタンとか、まあ、アスター、ペールーン、カゲヌイ、あ、カゲロウ、ごめん、カゲヌイは、そうかもや。T238 さんから出てる DTU、電子トリガーユニット、以外はちょっと保証していませんと。うん、もしかしたら、ノイズとか、そういう過電流とかで壊れちゃうかもしれないから、まあ、メーカーとしては使うんであれば T238 製の電子トリガーを使ってください、というところでした。CAT と相性がいいですね。うん、マジショートストロークスイッチあとこれ入れるだけでいいよ、冬物。いや、なんやろ、うん、カスタムするにはすっごい安いと思う。丸井さんの純正モーター買おうとしても5000円ぐらいするし、うん、ちょっといいモーター買おうと思ったらどんどん1万円に近づいていくから、うん、まあ、そこに、うん、ブラシレスで1万ちょろだったらめっちゃ安い。1万半ばぐらいね。そう、回転数違うもの入れてみたりとか、まあ、いろんな選択肢も広がるし、うん、まあ、それでいて正確な動きをしてくれるので、まあ、信頼性という面ではというところがおすすめかな。うん、面白い。特に攻め音でさ、うん、今やって思った瞬間にセミロックで打てへんかったら終わりやん、うん、その確率をぐっと下げるっていうのは冬物ブラシレスモーターのいいところかなと思う。うん、感性はねセミ音ばっかりだからね。それこそ電子トリガー入れてしまえば、まあ、それまでなんやけど、まあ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 、まあ、そこまでカスタムするのって大変じゃない。そうだよ、電トリも高いからね。そうそうそう、しかも中で自分で入れるのってすっごい難しいから。うん、いや本当はね 11V 試してみたかったけどね、ちょっとで CAT 壊れるの怖いからね。嫌だもんね。はい、というわけでブラシレスモーターが1万5000円買うって思った方は高評価チャンネル登録をお願いします。フレさんが久々に出て嬉しいなと思った方はフレさんに対するコメント何かよろしくお願いします。また出ていただければなと思います。ははそれじゃじゃあねー、バイバイ。なんかさ、はい、2、3ヶ月ぶりぐらいにさ YouTube 撮ってるじゃない、あなたはね。うん、
もう半年ぐらい騒ぎしないじゃんか。はい。あの、騒ぎがわからん。難しい。難しい。いや、この間ほら、めちゃ騒ぎったからさ、だいぶちょっと戻ったんじゃない？思うじゃろ？はんはんはんって言ってきたから、8割よくわかってなかった。